Google がオープンソースで提供しているブロックリーをカスタマイズして、電子工作用のプログラムをビジュアルに開発できる環境を作りたいと思います。そのプロトタイプができましたので、今回の動画でご紹介します。ブロックにちなんで、ツミッキーという名前を付けることにしました。現時点では、ESP32 とラズベリーパイピコ W で動作させることができます。また、複数台の ESP32 やラズベリーパイピコを同時に操作することもできます。ツミッキーでは、ローカルでウェブサーバーを起動して、そこにウェブブラウザでアクセスして利用する形をとります。ローカルでウェブサーバーを起動する方法はいろいろありますが、Python を使うと比較的簡単です。そこで、まず Python をインストールします。Python のサイトからお使いの環境に合った最新版をダウンロードしてインストールします。準備として、ツミッキーのファイルをダウンロードし、そのファームウェアを ESP32 などに書き込みます。ダウンロードのアドレスは動画の概要欄をご参照ください。そのアドレスに接続すると、ドロップボックスのページが開きます。右上のダウンロードのところをクリックして、ZIP ファイルをダウンロードします。ダウンロードが終わったら、その ZIP ファイルをお手持ちのパソコンに解凍します。解凍先のフォルダは特に指定はありません。次に、Arduino IDE を起動して、ファームウェアを書き込みます。ファームウェアのコンパイルには、Arduino WebSocket と Arduino JSON の2つのライブラリが必要ですので、それらをインストールします。Arduino WebSocket ライブラリのインストール方法は、関連動画をご参照ください。また、Arduino JSON ライブラリは、Arduino IDE のライブラリマネージャーでインストールします。スケッチ。ライブラリをインクルード。ライブラリを管理のメニューを選んで、ライブラリマネージャーを開きます。キーワードの欄に、Arduino JSON と入力します。見つかったライブラリの中で、Arduino _JSON のライブラリをインストールします。Arduino と JSON の間にアンダーバーがないものではありませんので、ご注意ください。ライブラリのインストールが終わったら、ZIP ファイルの解凍先フォルダの中のサーバーフォルダにある server.ino ファイルを開きます。ファイルの先頭の方にある URSSID と URPath の箇所は、お使いのアクセスポイントに合わせて書き換えてください。また、複数台の ESP32 などを同時に使いたい場合は、それぞれのホスト名を別にすることが必要です。WS サーバーの箇所を適宜書き換えて、それぞれのホスト名が別になるようにします。書き換えが終わったら、書き込みのボタンをクリックして、ファームウェアを ESP32 などに書き込みます。ツミッキー用のウェブサーバーを起動するには、コマンド入力画面で、ZIP ファイルの解凍先フォルダをカレントにした状態で、python-m http.server8000 のコマンドを実行します。例えば、パソコンが Windows で、ツミッキーを C ドライブのツミッキーフォルダに解凍したとします。この場合の起動手順は次の通りです。コマンドプロンプトを起動します。C:と入力します。cd:{n ツミッキーと入力します。python-m http.server8000 と入力します。ファイアウォールに関するメッセージが表示されたら、アクセスを許可するのボタンをクリックします。ウェブサーバーが起動したら、ウェブブラウザを起動して、http://localhost:8000/ のアドレスに接続します。これで、ツミッキーが起動します。また、http://
ローカルホスト:8000インデックス_en.html に接続すると、英語版の表示にすることもできます。ツミッキーでの動作テストの例として、L 値化を行ってみました。1秒ごとに、点灯と消灯を繰り返す例です。ESP32 の4番ピンと GND の間に LED を接続して、それを点滅させます。プログラムは、現在表示されているような内容になります。スクラッチなどの経験がある方なら、プログラムの内容はほぼお分かりいただけると思います。このプログラムを実行するには、読み込みのボタンをクリックした後、ZIP ファイルの回答先のサンプルのフォルダの中にある blink.json というファイルを開きます。実行ボタンをクリックします。意図した通りの動作になりました。もう一つの例として、ツミッキーの特徴である複数マイコンの同時制御を試してみます。ESP32 とラズベリーパイピコ W のそれぞれに LED を接続して、その点滅を交互に行う例です。このプログラムを実行するには、サンプルのフォルダの中のblink_alternatory.json というファイルを開きます。ラズベリーパイピコ W にファームウェアを書き込む際に、ホスト名をピコ W に変えて、ESP32 とホスト名が異なるようにしました。実行ボタンをクリックします。こちらも意図した通りの動作になりました。ツミッキーはまだ作り始めたばかりで、できることはごくわずかです。元となるブロックリーの知識が十分ではないですが、今後いろいろと調べて、ツミッキーをさらに拡張していきたいと思います。また、作り込みは極力行わず、元のブロックリーに近い状態を保つ代わりに、カスタマイズの自由度を高くしたいと思います。それでは、ご視聴いただきありがとうございました。チャンネル登録していただけると幸いです。